おはようございます。たかしです。本日は10月1日火曜日、ただいま9時48分。それではポンド円とドル円の相場分析をやっていきましょう。最初にお知らせです。FX 初心者の方に向けて YouTube メンバーシップで基礎力アップ動画を毎週配信してます。トレードを基礎から学びたいもしくは学び直したい方はぜひご利用ください。では前半はポンド円、後半はドル円をやっていきます。まずはポンド円の冷やしからです。ここのところですが大きく下落してそこから上昇トレンドに入ってきたという話をしていたと思います。ただ金曜日のこの大きな下落ですね。ここはこの上昇トレンドのてっぺんを作ってそこからの下落。つまりここからは今こういう上昇トレンドになっているってことはこういうような動きをしてもおかしくないということですよね。ここは今高値更新してますのでここの高値を更新してきてますよね。で上昇トレンドの一旦天井を作ってのそこでの下落。ですので深めの押しを作ってくるこの辺りまで押しをつけてくる可能性185円ぐらいまでの下落の可能性もあるんですが昨日の上昇を見てますと比較的強く上がってきているのもわかります。この金曜日の下落この下落ですねこの下落に対して今半分ぐらいのところまで戻してきておりました。そして本日は上昇から始まっているのでこのまま上昇するのかどうかというところですね。今までのこの GMMA の動きを見ていただくと今までずっと GMMA は下向きだったんですね。ですのでここから下落トレンドが続いていたわけです。そこで GMMA に接触して1回下落してきて今回は GMMA を上抜けてきました。本来ですとこういう場合上抜けてくるとここでサポートされてこういう上昇してくる可能性が高いんですが今回の場合は金曜日に大きく下落してきたのでもしかするとここから大きく下落していく可能性っていうところも考えられたんですが昨日の上昇を見ていると結局この GMMA の青帯わずかですが上に乗せてきているんですね。ですので本日は上昇から始まっております。ただこの上昇どこまで続くかですね。196円付近を目指して上昇する可能性もあるんですが現在の GMMA 今まで下向きだったものが今横向きになってきているのがわかりますか？ということは基本はレンジです。つまりここでのこういう動きを想定しておくっていうのがまず最初に考えることですね。もちろんこう動くかどうかはわかりませんがそういうイメージをまずは持っておくということです。ですのでここからはどんどん上昇するというよりそしてどんどん下落するっていうわけじゃなく上がったら売られるし下がったら買われるっていうところをイメージしておくといいと思います。昨日本日今上昇をしておりますがストキャスティクスは下落中ですのでどこかでまた再び大きめの下落をしてくる可能性があるので上昇についていく場合はしっかり押しを待つことが大切です。では4時間足です。金曜日ズドンと大きく下落してきましたのでそこからのこういう戻り売りっていうことが考えられました。ただし昨日上昇の勢いが強かったので結局この下落を今取り返しに行っているところですね。もちろんここまで上がってくるかどうかはわかりませんがまずは今この白い水平線 193.5 付近が意識されると思いますので今は上昇中ですがそのあたりからの折り返しっていうところも考えておくといいと思います。本日はこのオレンジの水平線昨日ここで止められていたんですね。この過去から意識されているこの過去の高値とかがあったこのポイントですね。このオレンジの水平線192円付近から下落するっていうことも考えられたんですが本日今上抜けてきております。まだローソク足確定しておりませんので何とも言えませんがしっかりと上抜けてくれば次はこの白い水平線の先ほど言った 193.5 付近を目指して上昇する可能性があります。ただストキャスティクス高値圏ですし先ほど日足で言ったように今はレンジをイメージしておりますのでどんどん上昇するというよりは上がったところは売られるし下がったところは買われるという現在ですとこことこの間でのレンジという風に見ておくといいかもしれないですね。もしかすると高値この辺りまで上昇してくるかもしれませんがどんどん上昇するっていうイメージではありませんので上がったら売られやすいんだっていうところも念頭に入れておいてください。では1時間足です。1時間足は今までの意識される揉み合い分かりにくい動きをするだろうという黄色のゾーンを上抜けてきました。そして昨日若干上抜けたんですが本日のこの動きを見ていると黄色のゾーンでサポートされて上昇したみたいな形になってますね。ちょうど GMMA の青帯がここを通ってますし GMMA の青帯も今上を向きかけております。金曜日のこの下落で GMMA の青帯は下を向いていたんですが結局今そこを上抜けてそこにサポートされて上昇しているような形にはなっております。そうするとやはり先ほど言っていたこの白い水平線 193.5 付近までの一旦の上昇を待っておくのが良さそうですね。この辺りまで上昇してそこから大きく下落していくのかどうかというところです。1時間足の GMMA が今上を向いてきているっていう
いうことはこんな感じで動いてきますので、そうするとこう下がってきても GMMA にサポートされてまた上昇していくみたいな、こういう動き方がイメージできますので、まずは 193.5 付近、この辺りまでの上昇を見ておいて、そこから次押しをつけた時に GMMA でサポートされて上昇するのか、それとも GMMA を下抜けてくるのかっていうところを見ておくといいと思います。では次はドル円を見ていきましょう。ドル円日足は GMMA の青帯下向きで、明確に今ポンド円と違って下落トレンドを作っているんですね。こういう下落トレンドを作っておりますので、このまま下落していくのかどうかというところなんですが、こちらも金曜日の陰線に対して昨日の陽線が大きめなんですね。ここ大きいですよね、比較的。こんな感じですので、本日は上昇から始まってますが、やはり GMMA の青帯がすぐ上にありますので、上がったところは売られやすいので、ポンド円よりは上値が重くなってくると考えられます。ただもちろんここズドンと上抜けてくるとまたイメージが変わってくるんですが、まずはここ 146.5 付近、この白い水平線ですね。金曜日下落してきたこのポイント、この辺りは上値が重くなりそうですので、本日上昇から始まってますけれども、ストキャスティクスも下落中ですし、GMMA にもぶつかっておりますので、やはりここからは下落方向に動きやすいっていうところは考えておく必要があると思います。では4時間足です。4時間足はずっと上昇、先週上昇してきていたんですよね。そして金曜日にズドンと下落して、昨日は強めの上昇してきております。ただ現在はここですね、過去の揉み合いゾーンに入ってきておりますので、やはりこの辺りっていうのは難しい動きをしてくるかもしれませんね。このままスルスルと上昇するっていうイメージではなくって、そうじゃなくこの過去の揉み合いがあるので、この辺りで揉み合ってくるっていう、そういうイメージですね。本日は朝からの上昇で144円付近までは来ているんですが、ここからどんどん上昇できるかどうかっていうと、やはり過去の揉み合いゾーンにあるので、上がれば売られやすいところにはありますので、あまりこの上昇したところを追いかけるのは良くないと思いますので、上がったところから売る、下がったところから買うっていう、そういう考え方を持っておくといいと思います。ストキャスティクスも高値圏ですよね。ですので、こういうところから買っていくのは優位性がありません。もちろんこのまま上昇していくっていうことも考えられますが、過去の動きを見ているとやはり一度揉み合うんじゃないかなと思いますので、もうちょっと上昇するかもしれない。144円のミドルぐらいまで上昇するかもしれませんが、上がってもそのあたりを天井と考えておくのがいいと思います。では1時間足です。1時間足はこの黄色のゾーンですね。このあたりが意識されてきますよっていうところはブログでも書いておりました。本日の上昇でその辺付近まで一回タッチしに行ってますよね。で、そこから今ちょっと返されているところです。この黄色のゾーンっていうのが先ほど言っていた、この揉み合いゾーンですね。大枠ではこのあたり全体が揉み合いになってくるんですが、この黄色のゾーンっていうのはこの過去の高値圏になりますので、やはり上限としては意識されるところになってきますので、このあたりからの下落になるのか、逆にここ突破してくるとここからの上昇が考えられますので、突破してきたらそこから押し目買いでいいと思いますが、それまでは基本的には現在地付近からの下落をイメージしておきたいです。ただこちらも GMMA の青帯下向きから今横向きに変わってきてますので、こういう風に動いてくる可能性があります。そうするとこういう動き方ですよね。今現在地付近から一度押しをつけても GMMA の青帯でサポートされて再び上昇するみたいな、そういう動き方も考えられますので、その辺もイメージしておきたいです。なのでもちろんここから今抵抗ラインにぶつかっているので大きく下落、昨日のこの安値を目指すようなそういう下落になる可能性もあるんですが、1時間足は GMMA の青帯が今上を向いてきているので、そう考えるとここから下落するというよりも GMMA でサポートされて再び上昇していくという、その両方の可能性が考えられますので、どちらもイメージしながらトレードしていくのがいいと思います。今ドル円もポンド円も方向感としては分かりにくくなってきておりますので、自分の見ている時間軸が上昇トレンドなのであれば、そのトレンドを崩すまではそちらについていく。そして逆に自分の見ている時間軸が下落トレンドなのであれば、その下落トレンドを崩すまでそこについていくっていう考え方をすると、トレードの方向感が分かりやすいと思います。なので例えばドル円ですと、この辺、この黄色のゾーン、この赤い水平線とか、こういうところにアラートを仕掛けておくですね。下がってきた場合は GMMA の青帯ですが、直近の安値付近とか本日この押しをつけたこのポイントぐらいですね、だいたい 143.5 付近、そして144円か 144.5 付近、そのあたりにアラートを仕掛けておくといいと思います。トレーディングビューはかなり使いやすいチャートツールですので、良ければ一度お試しください。概要欄に URL を貼っておきます。それでは本日は以上です。この動画がわかりやすいと思ったら、いいねとチャンネル登録をお願いします。
そして最後にお知らせです。ノートのメンバーシップ会員を募集中です。毎朝更新の相場分析に加え、週末には分かりやすいスキルアップ動画を投稿してます。FX で勝てるかどうかは知識量の違いが決め手です。週末動画でどんどんその知識を蓄えていってください。FX を基礎から学びたい、知識レベルを上げたい、そんな方のお悩みを解決します。また、ノートでは有料マガジンを含め複数の視聴プランをご用意してます。ノート限定の掲示板機能ではリアルタイムな相場の気づきも投稿してます。また限定動画だけをご希望なら YouTube メンバーシップでもご視聴いただけます。詳細は概要欄をご覧ください。それでは本日も最後までご視聴ありがとうございました。たかしでした。バイバイ。